今回は、自分勝手すぎる行動を取るエッチのお話を2本ご紹介します。まず1本目はこちらです。視聴者の皆様、こんにちは。今回は地元のハロウィンパーティーに参加したらひどい言葉を言われた、と嘆くエッチのお話です。それでは早速、ご覧ください。こんばんは。ハロウィン楽しんでいますか？自分はハロウィンパーティーとかには興味ないけど、街がハロウィン仕様になっているのは可愛いよね。自分も同じく。自宅でパンプキンメニューを食べるくらい。子供もいないしね。ドーナツは毎年買うかな。そうなんですね。私は、楽しんでました。え？過去形？まだ夜は長いよ。もう解散したの？今年の31日は平日だから催しやるのは結構しんどいよね。だから地域によっては25日からの週末にかけてやるんでしょ？そうですね。私の地域は26日にパーティーがありました。そこに参加して帰ってきたところです。本当に散々な目に遭いましたよ。一体何があったの？楽しくなかったの？すごく楽しかったですよ。準備にも時間をかけたので。でも、終わり良ければ全て良しって言葉があるように、終わりが最悪になってしまい、全て残念な感じになってしまいました。一緒に参加する予定だった人にもドタキャンされるし、本当に準備の時間を返してって感じです。いろんなことがあったんだね。話聞くよ。ここにいるのはハロウィンパーティーに興味のない暇を持て余してる人ばかりだしさ。ありがとうございます。ぜひ聞いてほしいです。私は地方に住んでいる普通の会社員です。28歳のアラサー女子です。地元の企業に勤めて今年で3年です。3年？ 25 歳まで何をしてたの？ちょっと都会で夢を叶えるために、青春をしてました。Uターンってこと？そうです、そうです。Uターン就職ってやつです。今は地元の普通の企業に勤めていますが、都会にいた時は今と比べ物にならないくらい、キラキラした日々を過ごしてました。どんな仕事か知りたいですか？もったいぶらないで教えてよ。仕方ないですね。教えてあげます。私、若かりし頃、メイクアップアーティストを夢見てました。だから高校出た後は、都会の美容専門学校に通って、たくさん勉強しました。専門学校卒業後は、本当はプロのメイクさんになりたくて、いろんな事務所の面接を受けたんですが、なかなか定職につけず、いろんなアルバイトを転々として25歳まで過ごしていました。夜のお仕事をする女性のヘアメイクをしたり、美容院のアルバイトをしたり、結構頑張ったんですよ、私。でも、私が目指しているものとは違くて、その目指す道はとても狭く、親と約束していた25歳までに美容の世界で芽が出ないのであれば地元に就職、という言葉で泣く泣く帰郷したわけです。そこからはおとなしく地元の地味な企業に就職しました。今は非正規雇用なのですが、今度行われる正社員登用試験に挑戦しようと思っています。いろいろあったんだね、イッチ。美容の世界か。狭き門だね。夢はもう諦めたの？実はまだ諦めていません。今は充電期間としています。休みの日はメイクの勉強したり、起業の勉強を独学ですがしています。え、イッチ、起業するの？正社員になるんじゃないの？正社員にもなるし、いずれ、美容の仕事で起業しようと思っています。正社員も給与がアップするから希望しているだけ。お金が貯まったら起業します。占い師に言われたんです。私は40代ぐらいが人生のピークなんですって。だからその時に起業できるように、今からお金を貯めて準備をするんです。なるほどね、開業資金を貯めるためね。ま、働き方は人それぞれなんだし、悪くないんじゃない？ハロウィンパーティーも楽しめるくらい、今の環境も楽しんでいるってことでしょ？ハロウィンパーティーは友達としたの？職場の同僚と参加する予定でした。でもドタキャンされてしまったんです。彼女は私とのパーティーより、仕事を取ったんです。本当にひどい話ですよね。それはちょっとショックだね。それにしても地方でもハロウィンパーティーってやるんだね。都会の人たちがやると思ってた。私もそう思っていました。都会のハロウィンパーティーとかすごく行きたいんですけど、泊まりで行かないと無理だし、その日って大体ホテルとか満室だし、かといって、都会に泊めてくれるような友達もいないし、諦めていたんです。でもある時、ある広告を見つけてしまったんです。家に届いた回覧板に挟まっていました。母に、暇ならお隣さんに届けて、って言われて何気なく回覧板を見たんです。
そこにカラフルなチラシが入っていて、商店街でハロウィンのイベントがあるってお知らせでした。子供じみたチラシでしたけど、まさか私の地元でもパーティーが開催されることに驚きを隠せませんでした。次の日に、職場の同僚に、今度ハロウィンパーティーやるみたいだけど、知ってた？って聞いたら、知ってるも何も、うちも参加するよ。って返されたんです。まさか、同僚も仮装する人だなんてさらに驚きです。そうなんだ、じゃあ、当日、張り切って参加しようね。って同僚に言いました。そしてイベント当日、同僚とは特に待ち合わせをしませんでした。メイン会場は商店街だし、商店街に行けば、会えるかなって思ったんです。それにお互い仮装しているから、見つける楽しみもあるかなって。それに、同僚は当日まで仕事が忙しそうで、残業続きでそんなに話し合うこともできませんでした。一致は同じ職場なのに、残業しなかったの？私は仮装の準備が忙しくて、残業している時間はありませんでした。パーティー当日までは帰宅したら寝るまでメイクの練習したり、衣装を作ったり、動きを研究したりで忙しかったんです。すごい気合の入れようだって思いました？そりゃそうですよ。私が大好きな分野なんですから、都会に住んでいた時に一度だけ参加したハロウィンパーティー以来、実に3年ぶりですよ。めちゃくちゃ気合が入るに決まっているでしょ？そしてバッチリ整えた私はメイン会場の商店街に行きました。地元だからなのか、スタートは15時で、20時にはお開きだったんですけど、そこは田舎なので仕方がないですよね。それで商店街に着くと、なんと子供しか参加していないんですよ。保護者はちらほらいたけど、大人は誰も仮装なんてしていません。しかも、一般客と仮装した子供が混ざってて、なんとも中途半端な感じ。子供たちの仮装も中途半端で、ただ洋服を着替えただけって感じ。お遊戯会を見せられている感じでした。子供たちはひたすら商店街の中にあるお店に入り、お菓子をもらい、道端で食べてて、それも中途半端。骸骨の洋服を着ているなら食べるな、って感じ。しかも、ハロウィンのお手本のような仮装をした私を見て、子供たちはギャン泣き。私の姿を見たおばあさんも腰を抜かしてたし、全然楽しくありませんでした。本当に中途半端なイベントだったんです。しかも、同僚には会えないし。まあ、地元のイベントなんてそんなもんでしょう。なんだかつまらなくなってしまって、帰ろうかなって思った時、商店街から私の職場が見えるんですけど、明かりがついているのが見えたんです。そこで、休日出勤しているみんなを元気づけよう、ってアイデアになりました。お疲れのところ、私の渾身の仮装姿を見せて、ちょっと場を和ませようって思ったんです。だから歩いて職場まで行きました。道中、何人か私のことをまじまじと見ていたので、職場の人たちが驚くのが期待できました。道中、例の中途半端な仮装をした子供たちも、私の前を向かっていたのが気になったくらい。そして、職場に到着すると、上司に会ったんです。すると、上司がめちゃくちゃ私の格好に驚いて、警備員呼ぶぞ。って叫ばれました。だから慌てて、市長、私ですよ、一致です。って言いました。ちょっと待って、ストップストップ。今なんて言った？市長？はい、市長です。私、市役所に勤務しているんです。だから職場の市役所に来ました。すると、市長は、一致さん、まさかとは思うけど、商店街のイベントにその格好で参加したのかい？って言うんです。そうですよ、皆さんは参加しないんですか？土曜日なのにお仕事なんですね。何を言っているんだい？君は、みんな、参加しているよ。今回のイベント対象者は小学生までってチラシに書いてあっただろ？君がそんなに気合を入れて、楽しんでどうするんだ。職員のみんなは、子供たちのために、ミニゲームの準備をしたり、配るお菓子の袋詰めしたり、この一週間残業して準備してたんだよ。と、私の仮装を一つも褒めずに、めちゃくちゃ怒られてしまいました。でも、私だけ怒るのはおかしいでしょ？同僚も、うちも参加するけど？って言っていたのに、なんか悔しくて言い返してやろうとしたら、同僚がやってきたんです。しかも、仮装なんて全然してなくて、職員のジャンパーを着ていました。市長、お客様がお呼びです。え、じゃあ、誰？あ、一致、そんなところで何してるの？何度も連絡したのに、みんな休憩に行けなくて、大変なのに、早く手伝ってよ。なんで？なんその格好、
裏切っておいて何言ってるの？うちも参加する。って言ってたじゃん。私、商店街で待ってたのに。え？うちも参加する。ってそういう意味じゃない。私たち市役所主催のイベントなんだから、運営側として参加するって話。メールで散々流れてきたのに、読まなかったの？一致だけだよ。職員で参加してないの。まさか一致が運営側、一致市役所職員だったんかい。そして対象年齢は小学生だったとな。そりゃ大人は仮装しないわけだよ。毎日たくさんメールが流れてくるので、いちいち全部開きません。それになんでこんな楽しいイベントを子供だけの対象にするんですか？メールだけじゃなくて、ちゃんと説明してほしかった。私の準備期間返してほしい。帰ろうとしたら、まだ仕事残っているから。って無理やりお菓子配りを手伝わされました。キャン泣きしたり、怯える子供たちにお菓子を配りましたよ。朝からメイクして疲れているのに。そして、ようやく解放され、ヘトヘトになりながらバスに乗り込んだんです。すると、乗客に、化け物、警察、って指を刺されたんです。こっちは2時間とはいえ、休日出勤して疲れているのに、化け物って言われました。だから、ふざけんな。こっちは仕事してきたんだ。あんたと違ってこっちは仕事だったんだよ。ってバスの中で切れました。たったの2時間しか仕事してないけどね。職員のみんなは残業続きで休日出勤。ところでさ、一致、ずっと気になってたんだけど、一体どんな仮装したの？子供がギャン泣きして、おばあさんが腰を抜かして、成人男性に化け物って言われる仮装。お化けの仮装をしました。結構大変だったんですよ。メイクだけじゃなく、髪の毛をボサボサしたり、洋服もボロボロにリメイクしたりしました。メイクも顔色を悪くするだけじゃなくて、少し腐敗が進んだような特殊メイクをしました。すごい本格的だね。私、特殊メイクが好きなんです。将来そういう仕事をしたいって思っているくらい、ホラー映画とかゾンビ系が昔から大好きで、めちゃくちゃ研究しました。そりゃ子供たちはギャン泣きするね。結構一致浮いてたんだろうな。子供たちの緩い仮装の中でガチのお化けの仮装。その後どうなったの？バスの中で切れた後？他の乗客たちに降りろ。って言われたので降りてやりました。その後、歩いて帰宅したんですが、職質に2回も引っかかって、本当に大変。こっちはお化けになりきるために、カバンなんて持っていません。スマートウォッチだけしてました。それさえあればバスにも乗れるし、スマート決済もできるしね。だから免許証も市役所の入館証も持っていません。だから身分を証明できなくて、本当に大変でした。家に帰ったのが夜の10時ってわけです。家に帰るなり、両親に驚かれるし、父親は最初私だって気がつかなかったんです。また通報されるところでした。そりゃ夜中にいきなりお化けが入ってきたら相当怖いと思うよ。本当に疲れた一日でした。誰ですか？ハロウィンのイベントは子供たちだけって決めたのは、大人も楽しんでいいでしょ？仕事も手伝わされたし、本当に散々な一日でした。皆さんはどう思いますか？我が町のシステム。子供たちのために、町を挙げてのイベント、すごく素敵だと思うよ。それをぶち壊した一致はひどいと思うけど、もしかしたら、一致のガチ仮装で、子供たちがトラウマになるかもね。それは本当にかわいそうだ。え？なんでそうなるの？視点がおかしいですよ。私が言いたいのは、ハロウィンのイベントこそ、大人が楽しめないと意味がないでしょうって話。あんな低レベルな仕上がりになるんだったら、小学校とか幼稚園内で済ませてって思うんです。本気でやってる私に対して失礼ですよね。都会に行けば私ほどのガチ仮装なんてもっといますから。そんなに都会がいいなら都会に行けば？お仲間はたくさんいるでしょ？都会の水は私には合いませんでした。物価も高いし、私はなんだかんだこの地域が好きだし、この地域で骨を埋める予定です。私の将来のプランは、資金を貯めて、起業して、素敵なパートナーと幸せに暮らしながら生活です。都会の水には合わなかったけど、この地元なら自分の力を発揮できると思うんです。だからこの土地から離れるつもりはありません。でも今回のイベントで、いろいろ変えないといけない部分が見えてきたんです。前からうすうすと気がついていたんですけど、市役所に勤めていると、おかしいなって思うところはいろいろありました。老人と子供に対して優遇されすぎなんですよ。
今回も子供たちがお菓子をもらっているので、私も商店街の中のお店に入って、トリックオアトリート。って言ったのに、お店の人は誰一人私にお菓子をくれませんでした。ハロウィンイベントの前には毎年恒例の敬老の日のイベントがあって、ご老人たちをもてなしたし、この地域はおかしい。老人たちは年金もらっているし、子供たちは児童手当をもらっています。今経済を動かしている私たちには何の恩恵もないのに、おかしい。地域っていうか、日本がそういう国だから。だから選挙に行って国を変えるしかないんだよ。日本が嫌なら海外に行けば？海外、それも考えました。特殊メイクの本場で学びたいって。そう思っていた時期もありましたね。でもなんで私が場所を変えないといけないの？私がこの地域を特殊メイクの街にすればいいんですよ。よし決めた。私はこの地域で骨を埋めるんだから、より住みやすい環境にします。正社員になったら、発言権もあるので、いろんなイベントを企画して、この街を変えないと。週明け、そろそろ更新の話をすると思うので、正社員登用の話を進めてもらいます。企画書も持ち込んで、この街を変えれるってアピールもしないと、いろいろ企画を温めているんですよ。この街を舞台にしたゾンビ映画とか。イッチ、もういいよ。聞いてて疲れた。ゾンビごっこは一人でやりなって。町おこしはいいことだけど、一人よがりだね。イッチの夢物語を聞いてたら眠くなってきた。私も今日は散々な目にあって、すごく疲れました。もう寝ますね。じゃあ、私の町で映画撮影できるようになったら、皆さんぜひエキストラで出演してくださいね。おやすみなさい。自分が町から完全に浮いていると気がつかず、さらには生涯居座り宣言をしたイッチ。努力は認めますが、もう少しだけ周りのことを考えてもらいたいですね。続きをどうぞ。こんばんは。未来の特殊メイクアーティストのイッチです。あ、久しぶりだね。もう年末だよ。市役所職員はいろいろ忙しいでしょ？年明けたら成人式の準備とかね。それ、市役所職員になれなかった私に対しての嫌味ですか？で性格悪いですね。あれ？イッチ仕事辞めたの？じゃあもう起業したってこと？してません。資金が全然足りないんですもん。今はアルバイトを掛け持ちして毎日ヘトヘトです。市役所の正社員になれなかったんだね。そうなんですよ。非正規から正社員になるのは、私の勤めていた市役所では当たり前のことだったので、私もエスカレーター式で正社員になれるのかなって思っていました。でも、ハロウィンイベント明けた月曜日、所属長に呼ばれて、正式採用は見送るって言われました。理由を聞いたら、だって君、市役所職員としてあるまじき行為しまくりだったでしょ。イベントの帰り、市のバスを30部も遅らせたって聞いたよ。バスの乗客と喧嘩になって、運転手さんが座るように促しても君はバスの通路で立っていたみたいだね。最終的に君はバスを降りたみたいだけど、そのせいで30分もバス動けなかったって市役所に苦情が来たよ。この街は狭いんだから、君が市役所勤めってみんな知っているんだよ。困るよ、市役所職員が市民を困らせたら。ってねちねち注意を受けました。だから頭に来て、市役所なんてやめてやりました。なるほど、そういう経緯ね。それはクビになるよね。でもよかったの？安定した仕事だったのに。いずれは市役所は辞めるつもりでした。それが早まっただけ。仕事はいくらでもあるしね。でも一つだけ心残りがあるんです。実は市役所の職員に密かに片思いしている人がいたんです。結構イケメンで、次男で、何よりも実家のパイプが太いんです。だから密かに彼のことを狙っていたんです。でもあのイベントで私がお化けの仮装をしたことでかなりドン引きされてしまい、それまでは普通に話ができる仲だったのに、あからさまに距離を取られてしまいました。彼とうまくいけば、私の起業への道は確実だったのに、悔しい。まさかの失恋、でもお金目当てでしょ？イッチも若いんだし、パートナー候補はまた出てくるよ、気を取り直して。それがですね、そんな兆しが全くないんです。バイトを掛け持ちしているので、出会いも増えるのかなって期待してました。でもあのイベントで私のことが広まりすぎてしまい、結構面倒なことになっています。店番をしていれば、お客さんに、あのお化けの子でしょ？って言われるし、街を歩けば子供たちにお化けが歩いている。って言われるし、そんな状況でパートナー探しなんてできません。それだったら、もう地元出ちゃえば？イッチも辛いでしょ？それが母との約束でまだ地元から出られないんです。
私、専門学校に行く費用、母のへそくりから勝手に出したんです。母は最初から私が美容の専門学校に行くのは反対でした。特殊メイクは時期に画像加工にあるんだから、将来が見えない。それにそんな特殊な学校で費用も高いから、うちにはそんな余裕ないよ。って言われていたんです。でもどうしても行きたかった私は母のタンス貯金を持ち出して、入学費用に充てました。でもそのタンス貯金、両親が将来入る予定の老人ホーム代だったそうです。母にバレて、あの金額を返し終わるまで、毎月お金を入れるか、家事をして、それができないなら縁を切る。って言われました。だからあのお金を返し終わるまで、私はあの家を出られないんです。それは自業自得だね。もうその地域で、お化けさん、って言われながら生きていく未来しか残ってないね。イッチが気合を入れて臨んだイベントで、イッチの人生はガラッと変わってしまいましたね。皆さんは今回の報告者についてどう思いますか？ぜひコメント欄で教えてください。続いて2本目はこちらです。今回は友達にもらった商品券を使ったら、なぜか怒られた、と嘆くイッチのお話です。それでは早速、ご覧ください。突然なんですけれど私の身に降りかかった SNS で大炎上しそうな話を聞いてください。何々？ニュースになりそう？そんなに大変だったの？話なら何でも聞くよ。大丈夫？話して気持ちをすっきりさせてよ。まずは自己紹介からさせてもらいます。私は32歳子育て中の主婦です。子供は小学6年生女子、小学年3生男子、年中保育園児の女子がいます。住んでいた隙間風がすごいオンボロマンションを出て高層マンションの一室をローンを組み購入しました。一見プチセレブのように見えるかもしれませんが、実は借金返済のため、毎月カツカツな生活をしているのも事実。これといって皆さんに披露できるような資格や技を持っているわけではありません。好きなことはカフェ巡りと自分磨きのために習っているベリーダンスです。体のラインが整ってすごく健康的なダンスです。お得な情報が大好きで空き時間には毎日カフェで SNS の最新情報をチェックしています。毎日トレンドの服を身にまといカフェで時間を潰す。最高のリフレッシュというか、もはやそれが私の仕事です。おお、高層マンションなんていいね。毎日カフェが良いなんて羨ましい。SNS の投稿でよく見かけるキラキラ輝くままに見えますな。早速ですが SNS で近くのデパートで激安バーゲンをやっているという情報をゲットしました。なので先日、何かいいのもがないか早速バーゲンへパトロールへ行ったんです。最近パトロールという言葉が流行っていますよね？私はデパートパトロールです。新しいパトロールの名前だ。激安バーゲンいいね。何か欲しいもの買えた？買いました。ずっと前から欲しかったバッグを購入しました。もう嬉しくて嬉しくてニヤニヤが止まらない。鼻歌歌いながらスキップして帰りました。高校生に変な目で見られましたけどね。鼻歌歌う32歳、スキップする32歳。今時スキップしている人あまり見ないけど、ニヤニヤしてスキップは結構シュールだな。欲しいバッグが買えてよかったね。お得に買えると嬉しさも倍になるしね。デザインもすごく可愛いんです。大きな花柄が目を引くデザインで、他に同じものがないのでママ友と被ることもない。ママ友と被ると気まずいもんね。そして上手な買い方もしました。誰も思いつかないような、超お得な買い方です。おお、お得情報いいね。誰も思いつかない？教えてよ。SNS でバズるような情報？聞きたいですよね。教えちゃいますよ。バーゲンの日はちょうど給料日の前でした。お財布にバッグを買えるお金はもちろんありません。どうしてもこのタイミングでをゲットしたかった私は、前にママ友にもらった商品券を使って買うことにしたのです。おお、商品券がちょうどバッグに入っていてよかったね。ママ友からのプレゼントになったね。もらった商品券で欲しいものが買えるなんて一番上手な使い方じゃん。ママ友も喜ぶと思う、その買い物。でも後日、その商品券を使ったことがママ友に知れて、大激怒されてしまったんですよね。いきなり私の前に現れて、畳みかけるように怒り出したんです。なんで勝手にバーゲンで使ったの？どういう神経しているの？毎日カフェに行っているんだからお金あるでしょ。ベリーダンスの衣装だって新しいもの買っているじゃない。私たちが何で怒っているのかわかる？とありとあらゆる言葉で超大型に台風のようなすごい勢いで怒ってきました。吊るし上げ、袋叩きに遭うとはこういうことかと身をもって体験しました。恐怖の実体験として SNS でバズると思います。ママ友トラブルランキングナンバーワンかもしれません。ママ友みんな揃って怒って意味がわかりませんよね。震え上がるほどの怖さでした。大型台風って、表現の癖が強い。もらった商品券だよね。
もらった商品券くらい好きに使ってよくないですか？商品券の使い道まで干渉してくるママ友ってどうなの？こんな人最低もう一生関わりたくないとまで言われてしまいました。浮気された人が相手に言うようなセリフですよね。言う相手を間違えてない？と思いながら聞いていました。人生初めてのママ友からの絶縁宣告でした。今の時代は買ったものも細かくママ友に報告する時代なの？ママ友事情は大変ですね。ひどい話もあるものだね。そもそもどういう関係で知り合ったママ友なの？そのママ友は同じ高層マンションに暮らしています。もともとママ友が少なかった私はママ友を作ろうと積極的に行動しました。同じ時間にエレベーターに乗れるようにエレベーターに何時に来るかしばらく観察したりして、ママ友がよく集まるカフェをリサーチして偶然居合わせたかのように突然仲間に入れてもらうこともしました。子供の習い事も一緒のところ一緒の時間になるように工夫しました。結構積極的というか強引だね。若干空気が読めない感じもするが、今は気にしないでおこう。そこで近所のママたちと仲良くなり、グループで食事に行ったり遊ぶ仲になりました。春は代々木公園でお弁当をお取り寄せしてお花見パーティー。子供たちが遊んでいる間にママ友と情報交換。夏は軽井沢の別荘でバーベキューやショッピング、たまにゴルフ。秋は紅葉を見ながら露天風呂付きの客室で温泉を楽しみ、松茸料理を堪能する。冬は北海道までスキーをしてカニの食べ放題を満喫する。などなど季節ごとの楽しい時間を過ごしていました。こんなに仲良しのママ友からもらった商品券を使ったことで激怒されなければいけなかったのかわからないんです。本当に仲良さそう。でも楽しみ方がセレブすぎてついていけないや。もらった商品券の使い方一つでなんで怒られたんだろうね。最近神経質で変わった人が多いな。確かに変わってるわ。それにしても過干渉すぎるね。ある日カフェでこんな話が出ました。子供ができると家族の形も変わって自分の誕生日は普通の日と変わらなくなるねって。よくてケーキが出てくるくらい。母親でも年に一度くらいお姫様に戻りたいねなんて愚痴大会をしました。そんなことがきっかけでいつしか誕生日にはママ友同士で誕生日プレゼントを贈ることが恒例になりました。子供ができれば夫婦の形が変わります。ラブラブでいつでも旦那を見る目がハートになっていた頃が懐かしい。今では代わりにママ友たちが尽くしてくれるのですが。若かりし頃の思い出話ね。家族がいると自分の誕生日なんて後回しになるけれど、こうやってママ友同士でお祝いできるなんて最高だと思っていました。1分1秒を争うようにスマホを片手に時間管理をして髪を振り乱しながら子供中心の生活を送る。そんな日常もいいが、自分の好きなものを身につけてキラキラしていたいのが女心。これぞドラマで見るママ友コミュニティだ。おお、都会でキラキラしたママたちがやっていそう。でも何かトラブルが起きたら怖いね。マウントを取り合うとか。ある日カフェに集合してソイラテを飲みながら、今度誕生日を迎えるママ友の誕生日プレゼントを何にしようかと話し合いました。その時に物をあげるより商品券をあげて自分の好きなものを買えるといいねという話になったんです。話し合いの結果、誕生日プレゼントは商品券に決まりました。みんなで協力すれば結構いいものを買える額になります。プレゼント用に商品券？この流れ、大丈夫？そう、バッグを買った商品券は、誕生日を控えた別のママ友のためにサプライズプレゼントとして、ママ友と協力し合って用意したものなんです。プレゼント用の商品券を使ったってこと？みんなで用意した商品券をバーゲンでバッグを買うために使ったってことですか？それは普通に考えて使う方が間違っていない？なんで私を責めるんですか？みんな商品券を預かるのは不安だと言ったので、商品券は私が当日まで預かることになっていました。私が保管して管理していたので私のものです。管理費用をもらってもいいくらいです。みんながやりたくないことを引き受けて管理したのだから褒めても欲しいです。何度も聞くけど、サプライズプレゼント用としてママ友と協力して用意した商品券でしょ？協力したママ友みんなの思いのこもったものだから、一致が勝手に使うのは間違えてるぞ。怒られて当然かも。欲しかったバッグがバーゲンで売っていたんですよ。私には買う権利があります。目の前に前から欲しいバッグがあれば買うのは当然ですよね。買わない選択肢あります？それなら自分のお金で買いなさい。はい、その通り。自分のお金で買う権利ならあると思う。給料日までまだ時間があって手持ちのお金がなかったんです。なので持っていた商品券を使っただけのことです。それに商品券は新たに準備をしようと思ってはいました。思ってはいたってどういうこと？まさか新たに用意しなかったってことはないですよね。用意しようとは思っていたんですけど、何せ給料日前だったから。前だったから何なの？用意していないの？はい、用意していません。え？
理解できない。一体どのようにママ友に説明したの？ママ友には商品券をなくしたと言いました。やばい、嘘ついてる。はい、その通り、嘘をつきました。平気な顔して言っているよ。これは関わりたくなくなりますね。ママ友はなんて言ってどんな反応をしたの？もちろんびっくりして焦っていました。心配して一緒に探してくれました。私のバッグや財布の隅から隅まで、自宅のシューズクローゼットからトイレまで、なんなら汚いゴミ箱の中まで探しました。財布の中身のホストクラブのカードも見られるし、私の推しのアイドルだってバレてしまいました。ゴミの中から高級食パンの空き袋や高級アイスの空箱が出てきて、穴があったら入りたい気持ちでいっぱいでした。一着1万円はスルベリーダンスの衣装部屋だって見られてしまいました。誰にも見られたくないところまで見られて丸裸状態で、もどこを探しても見つかりません。こんなに隅々あさられてへそくりも出てこなかったのはここだけの話。へそくりあったら笑えた。ゴミ箱の中まで探したママ友も気の毒ですね。商品券を購入した日からの足取りを警察官のように事情聴取もされました。そりゃそこまでするよね。結局商品券はどうすることになったの？隅から隅まで探してないので、どこかに落としたのかなということになりました。近くの交番にも落とし物として商品券はないか聞きに行きました。もちろんありません。仕方がないのでみんなで協力してもう一度商品券を用意しました。そんな協力的なママ友いないよ。心の広いママ友だね。嘘をついたことを反省した方がいい。もちろん商品券のお金は出したよね。お金はママ友に立て替えてもらいました。え？平気な顔して何を言っているの？お金を出していないんですか？はい、出していません。もちろん理由があります。どんな理由？誰もが納得できる理由を言ってくれよ。給料日の前だったのでお金がなかったからです。え？そんなこと？子供の教育のためにバイオリン、ソロバン、スイミングにサッカー、英会話、プログラミング教室等々何かとお金がかかります。育ち盛りの子供たちなので食事だって手を抜けない。グルテンフリーで高タンパクな食事、無農薬野菜を取り寄せるのでお金がいります。家事、育児をすべて自分でやろうとすると心を病みます。母親は家庭の対応で痛いですから、上手にサービスを使うようにしています。家事代行を頼んで食事を作ってもらったり、台所、トイレやお風呂のお掃除だってお願いしなければいけない。私自身のリフレッシュのための毎日のカフェの費用、食後のデザート、趣味のベリーダンスのレッスン費用、衣装代、美容院でエステだってしないといけない。いくらあっても足りないくらいなのだから、給料日前にお金があるわけないですよね。給料日前にお金がある方がおかしいくらいじゃないですか。いい暮らししてるな。お金の使い方がすごいな。月にいくら使ってるんだ？お金がないときはお金を持っている人に立て替えてもらって何か悪いですか？ママ友は私よりずっといい暮らしをしています。お金が余るくらいなら商品券代くらいあげるって言ってもいいくらいじゃない。この流れ、お金返していないとか言いそう。はい、もちろん返していません。返そうとは思っています。これは本当にヤバい話だ。そもそも返す気持ちあるのかな？給料日前だからお金がないと言っていますよね。何度も言わせないでください。強気だな。家計管理を見直せば十分お金はありそうだ。ある日学校の行事の参観日に行った際に、ママ友がカマキリのような冷たい鋭い視線で私を見てきました。視線の先には私の持つ花柄がモチーフのバッグでした。どうやらこのバッグが欲しくてバーゲンに行っていたみたいなんです。買いに行った時にはバッグがなくなっていて諦めたと言っていました。これはついに一致のヤバさに気がつく時が来た。いよいよ嘘がバレるんじゃないですか？そうしたらママ友たちがこそこそ話をするのが聞こえてきたんです。バッグの価格が商品券の額とぴったりと言っていました。この商品券は使えるお店が限られていました。バッグを購入したお店が商品券が使えるお店の一つだったので、商品券を使ったのではと疑うんです。女の勘は鋭いからね。ママ友たちすごい性格悪いですよね。私を疑いの目で見ているのですよ。私って疑われてかわいそう。私の商品券で買ったのもなのに。勘違いにも程がある。一致の商品券ではありませんよ。お金出してないですよね。そうやって私を悪者にするのですね。結局、新たに購入した商品券は私以外のメンバーからのプレゼントということになったんです。それが普通だと思います。みんなで協力して用意した商品券なのに、私だけ他のものを用意する羽目になったんです。立て替えてもらったとはいえ、私も払っているから腹が立って仕方ないんです。お金を払ってから言いなさい。一致が腹を立てることは間違っていると思う。さらにその後挨拶どころか目も合わさないんです。ママ友に嘘をついて裏切ったのですから、当然の仕打ちですよ。なんてこと言うの？
仲間外れにしていいの？小学生の時に仲間外れはいけないって習ったじゃないですか。人のものを自分のものにしてはいけないと習ったはず。嘘をついてはいけないとも習ったはずですよ。一体、イッチは何を言っているんですか？何度も言いますが、お金は返そうと思っていました。今の時代すぐに SNS に投稿できます。大炎上間違いないママ友トラブルネタですよ。何せ給料日の前だからお金がないだけなのに助けてくれないなんてひどすぎます。困っている人がいたら手を差し伸べるのが普通ですよね。大変な時に助けてくれないなんてひどすぎます。小学校の道徳の授業で間違いなく出てくるはずです。仲間外れにして楽しむなんてもうママ友とは言えないです。世の中にこんなに冷たい人がいるなんて信じられない。日本は一体どこへ向かっているんですかね。こっちから絶縁宣言をしますよ。いやいや、ママ友は悪くない。商品券を使ってさらに嘘をつくエッチが一番信じられません。欲しいものが安く売っていたら買うに決まっているじゃないですか。どうしても欲しかったバッグだから買っただけです。むしろバーゲンで買うなんて賢くないですか。夕方スーパーのお惣菜コーナーで半額の商品があったらこぞってカゴに入れるじゃないですか。賢いお金の使い方ができて、お金の管理がきちんとできている証とも言えると思います。それに買ってしまったのだからもう仕方がないじゃないですか。世の中変わった人だらけで困ります。いやいや、変わっているのはイッチの方だ。もう言いたい放題ですね。誰かイッチを止めてください。なんでそこまで悪者扱いされるかわかりません。私だって家族のために高級食材を調達して食事を作り、将来子供たちが困らないようにいくつも習い事に通わせています。ママ友が集まりそうな場所には欠かさず参加して最新のご近所の噂話をキャッチするなど毎日頑張っています。いい生活アピール。お金持ちアピールにしか聞こえない。頑張っているご褒美の一つや二つ、いや三つや四つ必要です。たまたま欲しかったバッグが安くなっていたから仕方がない。なんならセールをするデパートも悪い。世間の給料日の前にバーゲンしますか。購買意欲がない時にバーゲンするデパートも草ですよね。これこそ逆切れでは。ここまで言う人初めて会った。呆れて物が言えないとはまさにこのことだ。そして問題の商品券。なんで使える場所が限られているんですか。使える場所が限られるなんて不便極まりないです。いやいや、商品券を選んだのは誰。ここまで自分しか見えない人っているんですね。もういいよ。みんな揃って私を悪者すればいいです。こう言い残してイッチはスレから一旦出ていきました。たちまち噂は広がり、ママ友の間では商品券事件と名をつけ、しばらく話題は持ちきりでした。イッチの家から出てきた様々なものもママ友の間で共有され、たちまち広まりました。そしてもちろんイッチはママ友からはぶられることになりました。まあ無理もないよね。友達になりたくないナンバーワンだね。商品券事件、ママ友のネーミングセンス昭和だね。その後なんとか商品券のお金は返したイッチ。でもはぶられることには変わりはなかった。そして数ヶ月後、何か考え事をしているイッチが再びスレに現れました。皆さんお久しぶりです。ママ友にはぶられ続けたかわいそうな私の話聞きたいでしょ。かわいそうって？自業自得だよ。ママ友だって絶縁したいと思う。あの後お金を返したにもかかわらずずっと無視してくるんです。目が合えばすぐに逃げるし、みんなでこそこそ話しているし、すごく嫌な感じなんです。まるで中学2年生の女子の集団のようです。目をつけられたら終わりって感じです。そもそも私は悪くない。自分の商品券で欲しいバッグを買っただけですし、目の前に欲しいバッグがあれば買うのは当たり前ですしね。人の商品券の使い方をいちいち干渉したりダメ出しするような人はママ友にはなれないと思っていました。バーゲンのバッグを持っていたことが羨ましくて嫉妬しているだけでしょうし、嫉妬深い勘違いママ友なんてこっちからお断りです。反省しない人っているんだ。この先友達できないよね。さらにこのグループのママ友以外からもはぶられるようになったんです。無人島に佇むたった一人の私。ママ友の世界って怖いです。ママ友は私と一切関わらなくなりました。警察に相談に行くか考えています。まずは役場がいいですか。主婦が困った時に言いつけに行く場所はどこでしょう。学校でいう担任の先生的な役割の場所。私の身に降りかかった理不尽極まりない話を言いつけに行かないといけません。いやいや、方向が間違っている。反省という言葉を知らないな。ママ友とみんなで協力して用意いた商品券を使ってバッグを購入。なくしたと嘘をつき、金欠を理由に新たに商品券を準備することもしない。すべてママ友が悪い。さらにはバーゲンしていたお店が悪いと言い出す始末。周りから友達がいなくなることも自業自得としか言えない。最後まで反省をしない一致。今以上に大変な未来が待っていることでしょう。
皆さんは今回の報告者についてどう思いましたか？ぜひコメント欄で教えてください。